の抱負。うん。美容と健康に力入れよう。美容と健康。オーガニック系バンドになっちゃうな。美容に気使っちゃうけど。そんなん言われたら美容ファッションキャンバまずそのお腹直しファッション何をダイエットして、うん、ダイエット企画もな塩塩詐欺で、そう塩詐欺やな、そんなもんな、うん、だからそれもちょっと今度企画しよう、そやね、うん、頑張る、ちょっとだってこの前谷川めっちゃ気にしてたもん、そうなん、やばいよ、今日も風呂入ってる時に見て、ああって思った。なんでこうなったのって思った。相手の照明明るく絶対にやってない。うん。ほら、お前らこの音が聞こえるかな。一番ミールとか遊んだのが。うん、最近もカフェが美味しくて、美味しいよな、うちも食べたくなる、カフェが美味しくてたまらんね、え、朝昼晩全部米朝食べへんねん、朝食べへんねや、朝食べな、朝、うん、朝なんかギリギリまで寝ときたいタイプだから、あー食べへんねん、気持ちは分かるけど、でも時々、うん、あのバナナ食べる、あバナナね、いやバナナ健康的やな、フルーツな、そう食べられへんからな、でも無理、どれも無理、食べれたらいいなってめっちゃ思うねんけど嫌やな、俺もさ割と結構食の好み方やってるんだけどさ、うん、ちょっとそろそろ一回やもうほんまに壊れてもほんまに壊れてもと、うん、テーブルの方をちょっともう一回洗いざらいしようかなと思って。おぉ、すごい。甲殻類基本、エビとかカニとか、うん。ブリッジの海やってる、ちょっと一回試しに食ってみようかなと思って。おぉ。まあ、それもまあ、ですね、近くで取る。おぉ。いけそうなことめっちゃあるな、うん、リボになってやんの最近、プチ前に食べてプチとか無理やん、いるけどな、パクチー苦手な人結構、うん、えぇ、全然違う違うメロンとサーモンちゃうわ、え？トロか、メロンとサーモンとトロ、うん、じゃあ、ね、メロンとトロ、トロ、ね、トロ、メロンとトロ、メロンとトロ、この人の新しい生物プリンに醤油かけたら海の味するみたいなやつ、そんな感じでさ、プライムの味付けしちゃってんの、じゃあ、はい、何話してる、決まってるイベント中か、うん、ライブ中か、うん、告知系を、告知系ね、お願いします、サニーゴ、あ、俺か、ご指名や、はい、ジェニファーベリーのライブ情報を発信するこのコーナー、ジェニファーベリーのライブ is where、 ライブ is where、 それ合ってる？大丈夫？合ってないと思う、 where is live、 インフォメーションとかでいいじゃん、ジェニファーベリー
かけ、動けんのさ。うん。ジニパーベリーのライブ情報を発表するこのコーナー、ジュニパーベリーインフォメーション。ということで、ジュニパーベリーの現在決まっているライブを、発表させて、発表というか、お知らせしていくコーナーとなっております。チャンネルは問わさずにじっくり聞いていってください。まず、1月19日、関西オンエア L7 にて、ラジオ収録ライブがあります。この日は、僕の高校の後輩の僕がやってるラジオ番組の、公開収録があって、それもお客さんも来れるということです。で、トークがあって、その後またライブがあって、盛りだくさんの内容になっていますので、また皆さん、よく見に来てください。関西、1月19日、関西オンエア L7 にて、ラジオの公開収録があります。取り置きは、概要欄までお待ちして、概要欄に書いてあるメールアドレス、Twitter、DM 等で送ってきてください。お願いします。お願いします。お願いします。はい、続きまして。新しいマイクを。はい。次が、1月25日、新大宮のオーシャンブールバードっていうところ、奈良なんですけど、春菜農子が働いてるライブハウスでやらせてもらいます。はい。はい、うん。スリーマンです。スリーマンです。じゃあ、ゆうこさん。2月17日、南堀江、メイブでライブをします。特に何かある？この体勢。この体勢とジュニパーベリーになってからは初めての。ああ、せやね。ずっと、防油の時はお世話になってたところやね。いいところです。こちらでください。なんて？イエーイ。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 はい、はい、まあ、うん、決まってることは以上でした。はい、以上でした。はい、はい、いっぱい来てください。お取り置きお待ちしてます。ありがとうございます。以上、ジュニパーベリーインフォメーションでした。ということで、ということで、エンディングの方へ。エンディングの方、はい、これから、あ、そうそうそう、これから、まあ、YouTube とかにも、こうやって、みんなで、ラジオ風な、トークの動画とか、他にも、あげて、いきたいの何？何？何？まずサニーが大やった企画やろ。うん。ああ、そう。で、苦手なものを食べるようになろうコーナーとか言ってたやつ。うちは絶対せえへんで。ちょっと考えてみる。食べる方法。フルーツ食べれるようになったらいいなって言ったから。いや、絶対無理。いや、そこはちょっと考えてみる。だって、正直、クレーム自身のエビ。
てみたり。他は？なんか辛いもんに挑戦する動画。おいいね。撮りたい撮りたい。4人でチャレンジしていく系。待ってください。あこれはまあまあまあ俺とあるので。えうちもチャレンジしたい。チャレンジしたい。うんしたい。今言われたのにやるしかないや。おお。じゃあやろうみんなで。あとは何やろう。あとはゲームかな。あそうやそうや。ゲームな、うん、最近はるな第五人格、あー第五人格、うんハマってるらしいから、それもみんなでやってあげれたらいいね、うん、めっちゃ久しぶりにハマったゲーム何年ぶりぐらいやゲームハマるちょっと前でえらいことしちゃって、そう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 パクリみたいな、そうそうそう、だから第五人格やりつつデッドバイデイライトもするのがあれじゃん、うん、確かに極めていくのがしようしようじゃあ撮ろう、うん演奏の動画とかもたまにあげれたらいいよな、せやな、うん確かにスタジオの様子とかいいね、うん、楽しみに、はい、くださいお楽しみに、楽しみにということで、うん、はいはい、本日の動画はここまで、うん、ご視聴ありがとうございました、はいはい、カットはい、カットはい、カット、チャンネル登録はここ、ここ、ここをタップしてね、ここだよ、ここ見える、ここ、ここだよ、ここ、ここタップしてる、あなたなら見えるので、ここだよ、ここ、ここタップしてごらん。